あの一つの店舗で、うん、そのもういろんな種類があるやん。だって一つの店舗にもさこの種類しかないみたいなじゃないやん、うん、だからいろんなものを食べたいわけ、うん、でそうやって言うとやっぱ時間かかっちゃうかなとか思って。確かにね、味わって食べなきゃ。そうお腹空いてきた。やばいよな、食べ物の話をするとお腹空いてきた。ここまで今お腹めっちゃ空いそうやねん。どうしよう。みんなそこですかね。コペコ今ほんまにやばい。だってリクは朝ごはんから今日食べてないからね。嘘でしょ。ほんまに。じゃあ何今日の1日の食何。私の今日の1日の食事はあの何だっけ、ヨーグルト、うん、とおにぎり、うん、以上。なるほどね。なるほどね。すごい今それしかここに入ってない。なるほどね。私の胃袋発表していい、うん、ヨーグルトとヨーグルトと2個ヨーグルトと3個家でヨーグルトと会社でヨーグルトと会社でみんなのヨーグルトと自分のおにぎりとなんかもう一個おにぎり盗んだのと、あとシューマイ、シューマイ弁当食べすぎ。しっかり食べてるやん。しっかり食べちゃった。いや私は、うん、まあ、ヨーグルトとおにぎり2つと、はい、うん、あとカツ丼、カツ弁当しっかりじゃん。カツさん待って待って、気合入ってるの肉だけ食べる気。なんでさ、お腹空いてたの。そう、お腹空いちゃってさ、耐えられないけど。めっちゃ頑張って耐えたんやよ。別腹じゃん。そうね、うん、そうだね。確かにめっちゃ頑張って耐えたんや。頑張って。あとね、あのいっぱい食べる時ってさ、何か入れとかなきゃいけない、うん、ね。そうね、めっちゃ学んだ。そうなのね、本当にそう。確かに、うわやってもうたな。大丈夫、一応おにぎりは入ってる。そうね、そうだ、何にも食べてないわけじゃないから。そうそうそう、あと今切れたし。まあ大丈夫大丈夫大丈夫、食べれる食べれる、だから維持でも食べてる。